兵庫県丹波市。黒井城は標高356メートルの井の口山にあります。 JR 福知山線の黒井駅から旅に出ます。駅から井の口山にかけては戦国時代に整備された城下町です。その名残が随所に残ります。駅から徒歩15分、登山口に着きました。ここから自然豊かな登山道が続きます。突然目の前が開けました。戦国時代の石塔の段です。黒井城へ侵入させないための防御施設でした。秋になると美しい紅葉に彩られます。赤や黄色の木々の中で戦国の世に思いを馳せます。さらに進むと風景が一変します。ゴツゴツした岩場が続きます。そして登山口からおよそ40分後、頂上に出ました。黒井城の城跡です。戦国の世から変わらぬ360度の展望が広がります。さらに奇跡の風景が。それは深い闇夜の後に訪れます。雲海です。秋や冬の早朝に多く発生します。冷えた空気が山あいにとどまり、水分が霧となるのです。黒井城跡は知る人ぞ知る絶景スポットなのです。果てしない霧の海の中に山々の頂が島々のように浮かびます。戦国時代、この黒井城を拠点に乱世に名を轟かせた武将がいました。赤井直政です。丹波の赤鬼との異名を持っていました。直政は1529年丹波の赤井家に生まれます。25歳の時叔父を討ち取り、黒井城を奪いました。丹波市の春日歴史民俗資料館には、赤井家の子孫が記した直政についての詳しい記録が残されています。赤井先祖祭記です。ここに赤井悪右衛門直政と書いてあります。今と違って悪者という意味ではなくって、勇敢だったという意味になります。
それだけまあ戦に強かったっていうことですね。この記録によると、生涯13度の戦で一度も負けたことがない。さらに18万石の領地を治めたといいます。丹波の国あたりでは、まあ、1番2番に強い勢力を持っていたということがこれで言えると思います。直政は丹波に一大勢力を築き、隣国にも侵攻、強力な戦国の武将となっていきます。そんな直政が整備したのが黒井城です。主閣部は井の口山の山頂にあります。本丸へと続く縄張りをいくつもの防御施設が取り囲む、そうそうたる構えです。さらにそれだけではありません。この主閣部を中心にいくつもの砦などが残ります。直政はそれらを Y 字型に伸びる尾根状に並べました。端にある砦はすべて主閣部からほぼ1キロの距離にあり、独立した城としての機能も持たせています。さらに主閣部周辺には同じ等高線上に防御施設などを並べました。非常時の移動がしやすかったと言われています。まさに難攻不落の要塞。1571年、直政42歳の時、この城に一大転機が訪れます。その頃直政は天下統一を目論む織田信長に従い、平和を保っていました。しかし隣国の田島から山梨が丹波に攻め込みます。直政は反撃、勢いに乗り田島へ侵攻、武田城を我が物とします。窮地に陥った山梨は織田信長に救援を依頼します。1576年、信長は自らの精鋭部隊を丹波に送り込みます。直政は黒井城に籠城する作戦を取ります。信長め、この勝負受けて立つぞ。黒井城で迎え撃つのじゃ。この時黒井城に向かった信長の精鋭部隊を率いるのが明智光秀でした。たかが山城一つ、わけもなくひねり潰してくれるわ。光秀は丹波の武将たちの大半を味方につけます。勢いに乗り秋には黒井城の間近まで陣を進めます。黒井城では兵糧が続かず、春を待たず落城との噂が流れます。しかし直政は光秀め、まんまとおびき寄せられおって、この籠城の裏にわしの秘策があるのも知らずに。籠城から2ヶ月後、何？我が軍の旗野が裏切ったと。地元の武将の一部が光秀に反旗を翻します。これにより黒井城の間近に集結していた光秀の軍は三方を取り囲まれてしまいます。光秀は命からがら逃げ出します。この裏切りこそわしが仕込んでおいたのだ。
おのれ、直政。黒い城はわしの城じゃ。誰にも渡さん。光秀を破った直政。この戦いは後に赤井の呼び込み戦法と呼ばれ、後世まで語り継がれています。しかしその2年後、思わぬ事態を迎えます。直政の病死、享年49。すると光秀は再び丹波を攻めます。前回の失敗から学んだ光秀は、まず周りの城を攻略。孤立した黒井城は直政の死の翌年、ついに無念の落城となったのです。その後、黒井城は光秀の重臣斎藤利三が治めることになります。利三は直政の縄張りをもとに城を大きく生まれ変わらせます。直政の時代にはなかった石垣を築いたのです。石垣は最大5メートル。野面積みという戦国時代の工法で、自然の石をそのまま積み上げています。新たな支配者である光秀は、民衆に新しい意向を示すため、城下から一番見えるところに一番高くて見事な石垣を作ったと言われています。土から石垣への変遷が残る貴重な史跡として国の重要文化財に指定されました。麓にある高禅寺。利三はここにあった館で暮らし、一人の女の子を設けます。名はおふく。後の春日の局です。江戸幕府の三代将軍家光の乳母を務め、大奥の基礎を築いた人物です。3歳までこの館で育ったと言われています。おふくが生まれた時に使われたといわれる産湯の井戸。腰掛けて遊んだといわれている石も残ります。丹波黒井城と深いつながりがあり、家光を育てた春日の局。この地は400年以上の時を経た今もなお、歴史ロマンにあふれる場所として愛されています。赤井直政、そして明智光秀や春日の局など、歴史上の有名人たちが交差した丹波の黒井城。麓で暮らす人たちは、誰が有名？赤井直政。戦国武将？赤井直政。そういう歴史的なことに関係した人がやっぱ地元におるとな、嬉しく思います。ここの城主赤井直政が、いたところなんで、その赤井直政が見た雲海の景色を今も見れるっていうのはすごくワクワクします。もうここに生まれてよかったなという実感ですね。ここ丹波誇りに思っています、はい。そして
500年の時代をつなぐ戦国の息吹は次の未来へと受け継がれていきます。